この動画は誘導の少ない静かな瞑想の時間です。自然音と静かな音楽とともにご自身のペースで瞑想していきます。それでは楽な姿勢で座りましょう。背筋を無理のない程度に優しく伸ばし、肩の力をふわっと緩めていきます。手は膝の上など心地よい場所に置いていきましょう。そっと目を閉じます。目の奥の力を緩め、表情は柔らかく。吸う呼吸、吐く呼吸、自然な呼吸を丁寧に繰り返しましょう。これから鐘の音とともに瞑想を始めていきます。鐘の音が鳴ったら、あなただけの静かな時間の始まりです。そしてもう一度鐘の音が聞こえたら、瞑想の終わりの合図です。10分ほど呼吸に意識を向けながら静かな時間を過ごしていきましょう。
それではゆっくりと手の指先を動かし、今ここにいる自分の体へと意識を戻していきましょう。呼吸を感じながら体の感覚を思い出していきましょう。ゆっくりと瞬きをしながら目をそっと開けていきます。静かな時間を過ごした後の感覚、余韻を優しく味わいましょう。今日もこうして瞑想ができたことに感謝します。また一緒に瞑想していきましょう。